はい、皆さんこんにちは、シムリア中央でやってみます、ポージャンです。今日は何ですか？お知らです。え、お知らせです。 お知らせですこのくだりあと3分ぐらいやって、あのこの動画で言ったら8分欲しいんですそうお知らせ。そう、お知らせ。何ですか、お知らせって。まあ、最近ね、あの仮面ライダーの悪役の女優がめちゃくちゃ可愛いじゃん、アスカラユーちゃんっていう子ね。そう、あの人見たらね、もうみんな全員悪役になりたいとか言ってるんですよ、中国今現状。可愛すぎちゃって、もうそうもうこっちがもう正義の味方になってるんだよ。なんで毎回仮面ライダーが勝つんねんってなるんだよ、うん、そうということで、今日ちょっと仮面ライダーについて語りたいなと思います。いや違います急に角度つけた話やめてもらっていいですか？はい、違うでしょ、お知らせ。お知らせです。あ、そうか、ごめん。あ、そうかお知らせだもんね。なるべく時間を長めにしなきゃいけないそうです、そうです、そうですよ。そう、はい、まあこの度また雑誌に載りました。すごい。はい、もう相変わらずのプレイボーイです。出ました、プレイボーイ、超有名。そう、今日発売です。うん、今日発売なので、この動画は、12日に上げます。12時。そう、日付変わった12時。いや違います、昼の12時です昼の12時です。昼の12時にこれを、出して、ね、みんなちょっとあの会社の人とか、お昼休み、そう学校の人とかね、昼休みの時でこれを買って見たりとかしてね。そうで、今回はなんと、そうです、俺の推しの朝倉優衣ちゃんと同じ雑誌に載ってます。これやっぱ嬉しいね。嬉しい、これは嬉しいよ、嬉しい。で、今回、中国人のポーちゃんの見どころは、うん、リモート満喫中の在日中国人 YouTuber ポーちゃんに聞く親ガチャ、受験、就職、結婚、育児、介護など日本の最新トピックス、中国では、うん、っていうやつですね。でもいろいろ、いろんな質問されてると。そうまあとりあえずな、ボリュームはもう前回と一緒、もう前回も3ページ、今回も3ページです。3ってすごいよね、普通に。そうなの、すごくない ?3 ページもくれるって。いやでもだってドラゴンボールは毎月42ページくらい。いや、そ、何と比べてんのよ勝てるわけねえだろドラゴンボールには、さすがに。そうで、並びとしてはちょっとひろゆきの下に選びましたね。そうです、はい、ひろゆきの下、プレイボーイですね。はい、なので、ぜひご購入を。はい、お願いします。2分半